はい、それでは皆さんこんばんは。やってまいりました。中学3年生ですね。中学3年生の、数学やっていきたいと思います。もうね、終わりましたよ、前期試験は。はい、前期試験のことはまあ一切忘れましょう。はい、もう受けたことも忘れちゃいましょうね。 そして後期に向けて頑張って気合い入れていく、これが大事ですよ。はい、もう忘れましたよ。そして前期はですね、まあコロナの関係もあってかやや簡単めだったと思います。いつもの年寄りですんでね、やっぱりみんなできたんじゃないかなと思うんですよ。みんなができるとやはりポイントとなるのはね、調査書点なんていうのもね、考えなくちゃいけなかったりする。まあとにかくね、前期のことは忘れて、きっぱりと忘れて後期チャレンジをしてみたいと思います。ではちょっと古いのを出してきましたよ。27年度、過去問です。群馬県の後期、そこからちょっと拾ってきました。まずは1番からちょっと確認をしてみたいと思います。1マイナスマイナス3、もうこれ1の1ですね。1の1です。ですので1プラス3になるから4というね、流れになるぜね。次は通分です。文字式です。 2a は3分の 6a だよね。それから3分の 1a を引けということですよね。ですから3分の 5a、 こんなような形になるでしょう。文字式括弧を開けましょう。簡単簡単、間違ったらいかんよ。 c が 8x マイナス 4y マイナス 3x マイナス 3y ですね。 x 同士が8引く35x マイナス4、マイナス3、マイナス 7y、 こんな状況になります。2番括弧2番は何も書いてないですけど、これ乗法公式で開けなさい、括弧開けなさい、こういう問題ですね。ですのでまずはこの 3x の2乗、 9x の2乗になるよね。そしてその後両方かけて2倍ということですので、 3x×1×2 ですので 6x、最後が1の2乗ですよね。プラス1、こんな形になります。因数分解です。 4a という共通な因数がありますね。ですので 4a でくくり出しましょう。と a がまず残って、最初の項ですね、後ろが3がいますね。 3b というのが残っているでしょうね。でこれかけた、分配してかけたらこれになればいいので、確認しておきましょうか。 4a 二乗マイナス 3412ab、 いいですね。さあルート2とルート、ごめんなさい、ここ不等号忘れた。ルート2小なり x 小なりルート19、この中の満たす x で整数全部上げましょう、こういうことですね。ルート2からルート19なんですが、この手の問題はとにかく数直線を書くということになります。数直線を書いて、とりあえずルート2はどこにいるのか、ルート19はどこにいるのか、これがポイントですね。まず1がいます、これはルート1です。2がいます、ルート4ですよね。3がいます、ルート9。4がいます、ルート16。5がいます、ルート25。ここでうまくいったんじゃないですか。ルート2、ここにいますね、ルート2です。それからルート19、ここら辺にいますね、ルート19。ここからここまでということですから、2、3、4という整数 x、 これで OK だよね。ですので2、3、4と答えてあげましょう。よし、押したら次です。変な問題出てきました。次はね、2番なんですけど、七角形についてちょっと考えてくれっていう問題です。丸1番、七角形の内角の和、これは何度だっけ。おお、知ってる知ってる、五角形までだったら知ってるよ。五角形540度ね、四角形360度、次はとかなんとかっていうことになるけど、これは公式がありました。 N 角形の、内角の和の求める公式は 180×N-2 でしたよね。180、三角形が何個できるか、これがポイントでした。7を代入しましょ
180-7-2 です。ということは 180×5 なので900度という形で出てくれれば丸1番 OK ですね。そして大変なのは丸2番です。丸2番、七角形の外角の和が360度であることを説明しなさい。これは N 角形ではなくて七角形だけに関して説明すればいいのでなんてことはないんです。実はこれを見てください、青が内角ですね。 1,2,3,4,5,6,7 七角形です。当然外角がそれについてきます。 1,2,3,4,5,6,7 ですね。そしてここをちょっと見てください。内角と外角を足すと何度だっけ。そう、平たい角180度になっちゃうわけですよ。ですのでこれ1個が180度、それが 1,2,3,4,5,6,7 当たり前ですけどね、7個あるんです。だからどうやって書いたらいいかというとここですね、七角形の内角と外角の総和全て合わせると七角形の内角と外角、外角の全ての和はさあ何度になるか確認しましょう。180度が7つあったんです。ですので180°×7、つまりこれちょっと筆算すると 180×7 だぞ、567184、1260度になるんです。で一番さっき出てきた七角形の内角の和は900度だから2になる。1より七角形の外角の和はつまり全体から内角の和を引けばいいんだよね。1260度が全体だったん。これからさっきの900度を引けばいいんじゃん。つまり360度だよ。である。こんな形で説明してあげたらいいんじゃないですかね。どうでしょうか。七角形の内角の和を先に出しました。だから内角と外角全部の和が1260度、それから内角の和の900度を引けば当然残りは外角の和にしかならないよね。こんな形で答えを出していきます。それでは最後にもう一個、相似の証明の問題、これを引っ張ってまいりました。これは四角3番ですね。二等辺三角形があります。 ABC という大きい三角形、これが AB イコール AC の二等辺三角形です。そしてその中にAD イコール CD、 そしてイコール CB、 この3つの辺が等しいよとしました。すると三角形 ABC、 大きな二等辺三角形とこちらについているちっちゃな二等辺三角形、これが相似だっていうことを証明してちょうだいという問題であります。さあここはですね、二等辺三角形の底角でちょっと攻めてくるんだけれど、同じ角度であるがゆえに、あれ？はて私は何を証明したのかな、どの角度を言ったのかなっていうのが分からなくなっちゃう場合があるのよ。それなのでこんな図で分けて書いてみました。ちょっと寸法ちっちゃくなっちゃったけどね。角 B のところ、ここの角ですね、この角は三角形 ABC の B、 そして三角形 CBD の B ですから、このピンクの角は共通な角でイコールになります。これ分かりやすいですよね。共通な角ですわ、ね、これちょっと向きを同じにしたからさらに分かりやすいと思いますけどね。共通な角で一組の角がこれイコールになりましたよということなんです。そして相似の相似条件とくれば、まあ大体がね、2組の角がそれぞれ等しいで相似だよというので、あと角を探すんです。さあどういう角があるかというとこんなんです。
実は角 B と大きな角の ACB、 これは大きな三角形の二等辺三角形の底角で等しいんですね。それから小さな方の三角形、二等辺三角形の底角で、この角とこの角、これ二等辺三角形なのよ。だから底角で等しいわけです。つまり本来こうなったわけです。ここにある3つの角は全部等しくなっちゃったんですね。だからこれです。この角とこの角は残ってるけど等しいよね。つまり今言おうとしている角はここなんです。ここの角とここの角が等しいよ。さっき B と B は共通ですよって言ったね。そしてさらに C のところと D のところ、この角がイコールだって言ったらもう一組の角なんです。でもここが残念ながらみんな同じ角なので、全ての角が一緒になっちゃってはいるんです。これ実はね、こんな形になっちゃって、あれどれがどれだか分かんねえってことになっちゃうんですが、もう一回整理しますね。ここが共通な角、この角です、ね、そしてこの角とこの角が大きい三角形の二等辺三角形の底角で等しい。そしてこの角とこの角が小さい二等辺三角形の底角で等しい。だからここの角とここの角が等しいよ。これはここなんですよ。この角です。この角とこれ、この角が等しいですよ。だから2組の角がそれぞれ等しくなるよ。こんな流れで、めんどくさいけど頑張ってみましょうというので、ちょっと書いてみたいと思います。まずは三角形 ABC と三角形 CBD において角 B は共通と書いちゃってもいいですが、ちょっとだけ丁寧に、共通な角だから、だからですね、角 ABC ね、イコール角 CBD ですよ。1番、まあ、これで例え終わったとしても1点や2点は取れると思いますので、ね、絶対ここまでは角をね。そして三角形 ABC、 三角形 ABC はAB イコール AC の二等辺三角形だから、 K だから、当然底角は等しいよね。底角は等しいので、ので底角ですよ。これイコールこれ、角 ABC イコール角 ACB ですよ。これ2番です。で同様にして三角形 CB でCBD も同様にして二等辺三角形ね、同様にして底角が等しいから、角これとこれが等しいよってね、角 CBD イコール角 CDB ですよ。3番です。ね、で今ね1番でこれとこれが等しいよって言ったのね。で、これとこれが、これとこれが等しいってことはこれとこれが等しいよってことだよね。1日3よりより角 ACB イコール角 CDB だよ。これが4番です。角 ACB ね、 ACB これですよ。それイコール CDB ですよ。こういうことを言ったんですね。これです。これが2組目の角だよ。こんな流れですね。で1番と4番で2組の角です。14より2組の角が、角がそれぞれ等しいので、等しいので三角形 ABC 相似三角形 CB で、こんな具合だったんですね。いや二等辺三角形だけにね、ちょっとだけ角が同じだから分かりにくかったのはありますけどね。さあどうだったでしょうか。それでは諸君、去年の、去年じゃね、去年じゃね、昨日のいい仕掛け、悪い仕掛け、分かったでしょうか。では今日はなんといい三角形と悪い三角形で、三角形の合同ですからやってみたいと思います。それではいい三角形の例です。いい？でれれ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 れ
では悪い三角形の例です。デレレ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 ン。では皆さん問題です。次の三角形はどっちでしょうか。デレレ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 レ